オートバイとか、オートバイのレース関連ですね、こういったことに関しての海外イベントです。ですね、今回ご紹介するのはこちら、モーターサイクルショーカルガリーっていうイベントなんですね。ここにカルガリーと書いてあるだけにですね、このイベントはですね、カナダのカルガリーで開催されます。会期は1月を予定しております。このモーターサイクルショーのですね、ウェブサイトと視察ツアーは動画の説明欄にリンクを貼っておりますので、オートバイとかですね、それからレースが大好きな方、もしくはですね、その業界にお勤めの方、もうマフラー命みたいな方とかいらっしゃると思うんですけれども、そういった方はぜひ一度ウェブサイトをチェックしていただいて、そしてカルガリーにご視察に行かれる際はご旅行手配から入場券まで私ども春風旅行者にお任せください。